皆さん、昨日のこれこれさんの YouTube ライブ見ましたか？あ、匿名の方、ニコアザッス。アイスアザッス。なんかね、リツイートが1万以上いくと、なんかね、平日の何曜日かに、8月8日ぐらいから、なんか1時間だけだけど、なんか飲んだり食ったり全部無料になるらしいよ、リツイート。で、それが、あと匿名の方参加だす。今まで全然なんか達成できなかったらしいんだけど、それが、そう、なんかこれこれさんがですね、それを取り上げて、で、それで1万リツイートが達成したみたいなんですよ。だから、無料で飲み食いできるらしいよ。うん、まあでも、混むから多分なかなか入れないと思うんだけど。あー、匿名の方、ロックアドス、10コンボだな、アドス。アドス。いやー、ちょっとね、アイスね、若干、還元率、若干てか、それなりに悪いんだけど、なんか、せっかく総合がさ、なんだかんだまだ3位だから、もうなんか、一応、ください。なんかせっかく総合3位だし、もう総合入るんだったら今日投げてもらうしかないよ、ほんと。言うてもあと7日までだから、7日いっぱいまでだっけ。うん、あと匿名の方5個です。あ、1個ずつ投げた方がいいっすね。はい。で、最初のコンボのところは、1個で50秒復活するんで、1個ずつ投げてもらった方がコンボがつながりやすい。誰か投げてくれる方がいたら、そう、コンボがつながるので、あ、一応、延長チケット買っとこう、忘れないように。あと、匿名の方、1個出す。あ、出す。いやー、ちょっとね、延長チケット10枚買っちゃったよ。500円かかった。うん。うん。あ、匿名の方だす。そう、なんか無料らしいっすよ。あとなんか、これこれさんが取り上げてたね。なんか生放送じゃない、これ、あれ見たのよ。YouTube。YouTube 見たら、なんか、多分アーカイブなんだけど、動画の。それなんかほら。TikTok のさ、俺が前言ってた、俺が言、まあ、配信で言った、なんかこう、ストーカーにが襲われてるみたいなやつ取り上げてて、で、あの画像があったのと、あと、緑さんも取り上げてたから、なんかそのサムネで分かったんですよ、それを取り上げてるの。ああ、と思って。で、ちょっと、普段あんま見ないですけど、なんかちょっと気になったから見たら、その中身見たらなんかいろいろそういう情報が、あとその、なんか飲食無料みたいなやつも見たし、でもさ、あれだよね。あ、切れちゃった。でもあれですよね。いくら無料つっても、多分あれみんな行くもんね、絶対。無料だっつうんで、多分みんな行く人行くと思うんで。結局なんかコロナのね、感染者も増えてる中、なんかわざわざ人が集まるようなとこに密に誰に行くのもな、みたいな。あと、いくらね、無料とはいえ、交通費かかったら結局近場で食った方がいいじゃんってなっちゃうし、うん、1時間だけってあれなのかね、その決まった時間じゃなくてその日は丸1日なのかな、うん、1人1時間なのか、それともその曜日のこの時間の1時間のみですよみたいな、うん、むしろ時間制限があった方が、お店としてはマイナスになるよね。だってさ、1時間だったらいっぱい食えるぜってバンバン食ってさ、で、それでね、1人で食べれる限界があるから、それで1日中ね、みんな誰でも食べていいんだったら、それ回転してった方がお店的には赤字になるわな。うん。
1人1時間なのか、それともその例えばその平日の5時から6時までの1時間、それ以外は無料じゃないですよなのか、まあ、詳しく見てないから分かんないですけど。行きたいけどね、俺ん家から一番近いとこどこなんだろう。大宮とか熊谷とか対象なのかな。どこの店だかも覚えてねえわ。まあ、動画見ればわかるけど。行きたいけどさ、混むだろうなってのがだるい。絶対混むだろうからな。てか、お腹すいたな。お腹すいたんですけど、なんか鳥貴族みたいなとこでしょ。鳥貴族じゃないだろうけど、居酒屋でしょ多分あれ。 何を作る言われてもね。 お腹すいたな。あ、そういえば来ました。三脚来たのでつけました。ドミノピザ600円ある。どういうこと？どういうことですか？ドミノピザ600円。久々にドミノピザとか食いたいっすね。でもうちは宅配エリア外なんで、お持ち帰りテイクアウトしか無理なんですよね。食うにも。あ、そういえばドミノピザ、秩父にもあるみたいだな。お持ち帰り限定600円。マジっすか？だったら俺できるじゃん。前さ、なんか、1個頼んだら1個無料みたいなやつはいつもやってんだっけ？なんかなんだっけ？ L サイズ頼んだら2個 M が無料みたいになったじゃん。あれさ、お持ち帰りじゃなく、デリバリー限定だったから、俺、悔しい思いしたんだけど、マジでエリア外だから、俺。マジっすか。お持ち帰り限定だの。検索してみるか。ドミノピザ。600円。マジか。ドミノデラックス M サイズが600円。お持ち帰り限定。8月21日まであって。マジで。このピザのみなんだ。これ限定なんだ。よしえさんに言ってあげようかな。よしえさん意外とピザ好きだからね。ほんまや。よしえさんに言ってあげようかな。よいしょ。よしえさん。
あのさ、これって普段いくらすんの？多分2000円ぐらいするよね。これドミノデラックス M サイズって、あーやだだだ、ドミノデラックス M サイズが600円らしいのよ。これ普段いくらすんの？これ期間限定らしいんだけど、これ普段いくらすんの？これ普段いくらすんの？2000円マジで、マジか、めっちゃ安いやん。あー、匿名の方10個だす、10コンボだだす、あれさ、コンボたさだす。デリバリー190円、持ち帰り999円ってどういうこと？持ち帰りとデリバリーで変わんないんじゃないの、値段。うん、これ普段2000円するってこと？32個だ、待ってごめんなさい。32個来たー、やったー、セキュー、やったれさー、セキュー。ふわっちしか、まあ、ふわっち以外もやってるけど、600円。めっちゃお得やん。これ欲しいね、こんにちは。買いくか、これ。ピザ。ピザ買いきますか、これ。ヨシエさん、ヨシエさんは絶対行けないけど、1時間 ね、 あのね、8月いっぱいまで、あの1時間あの食べ放題、飲み放題がただのとか、マジでただだって。だからもう酒とか唐揚げとか全部ただ、本当にガチです。それはまあ、ヨシエさん行けないとする。ドミノピザ600円で、普段2000円ぐらいするらしいよ、これ。これ秩父のさ、どこにあったっけな、なんかどっかあったよね。どこにあるんでしたっけ。これ食いたいっすか。吉田だって結構ピザ好きじゃないですか。あ、そうなんですか。じゃあこれドミノピザ買って、これ何枚でもいいのかな。これ一人何枚でもいいのかな。2枚ぐらい買ってくるか。 M サイズってさ、どうだろう。3個ぐらい買っちゃうめんどくさいかな。3個じゃ多いか。これ一人何個でも注文できんのかな。ちょっと待って検索してみよう。ちょっと待ってね。これ一人何個でもいいの？ね、誰かなんで教えてくんないね。これ600円ってさ、一人何個でも買っていいの？ウニクス、あ、そっか、ウニクス、あそこか。そうだよ、どっかで見た気がしたんだよ。うん、誰か教えてください、これ。誰か教えて。何枚でもいいの、これ。買いくじゃ、これ。ヨシエさん！何枚買うか。うわ、これ買ってこようか。ヨシエさん食います？これ600円のやつ。
どれな 2枚買う。いや1個じゃただ足んないですよ。まあ、M だからそんなでかくないですから、まあ、別にちっちゃくはない。まあ、1枚ぐらいで。じゃあ買いくかこれ。とりあえず買いこう。よし、じゃあこれ買いくわ。注文します。お持ち帰り予約。注文始める。600円のやつどこにあるんだよ。ピザメニューのとこないのか。これどっから行くんだろう。クーポン番号とかになるのこれ、もしかして。これか、今すぐ注文する。まあ、今すぐ行けば45分から。うん？時間の指定。まあ、今すぐ行けば1時ぐらいには着くか。12時55分か1時ぐらいか。これでいいや。どうしよう、2個ぐらい、2個か3個ぐらいか。
どうするか。いや、ハピタス昔あったんだけど、今つかないわ。3個ぐらい買うか。3個買うか。うわ、これ1個しかもしかしてダメなのこれ。あ、新一サーダス。これ1個しかダメなのもしかして。1人1回の注文で1個までこれもしかして。こんなになってる。マジで。ちょっと待って、聞くか。あ、もう一回こっちから行けば行けるのかな。うわ、これ一人一個までもしかして。マジか。うわ、やっぱりそうだ。なんか違うとこになっちゃう。ちょっと聞いてみるか、電話して。あ、すいません。今、キャンペーンでやってる、なんか1枚600円のやつあるじゃないですか。これって1回で、1度のみしかこれ注文できないですかね。あ、はい。例えば2個、3個とか、1回で注文とかできたりします？はい。あ、はい。はい。あ、本当ですか。なんかなんて言うんだろう。スマホで操作して、ネット上でこう注文しようとすると、なんか複数注文すると、なんて言うんだろう。その、1個600円で、他のがなんかこう、なんていうの、600円になんないですよね、その2枚目、3枚目が。はい。あ、電話で大丈夫ですか？あ、じゃあ、ですね、600円のやつを3枚。はい。あ、はい。サイズってこれ固定なんじゃないですか、600円のって。はい。あ、そうですよね。はい。生地は、生地は普通で。あ、はい。は、そうですね。1時ぐらいとか、はい。
あ、はい。はい。あ、はい。は、090の3104、3270。関信吾です。はい。は、大丈夫です。あ、はい。あ、はい。あ、はい、どうも。はい、ありがとうございます。ということで、買いに行きます。ちょっと、スマホ車載配信するか。600円のピザを3枚買いに行くんで。次役行きます。次役行きます。